鶴見線で通満運転が終了しました。JR 東日本は、今日15日をもって、鶴見線において、車掌の乗務する通満運転を終了します。鶴見線は、鶴見と、大荻町、大川、海芝浦を結ぶ全長 9.7km の路線です。沿線には、工場が多くあり、それらの工場への通勤客が主に利用しています。昨年12月24日からは、新型車両 E131系 1000番台の営業運転が始まりました。鶴見線に直接新型車両が導入されるのは、鶴見臨港鉄道時代以来約80年ぶりです。この E131 系には、車体側面にカメラを設置しており、乗務員が運転台から乗降を確認する機能など、ワンマン運転に対応した機器を搭載しています。3両編成8本が投入されました。その後、これまで活躍してきた205系1100番台は全編成が置き換えられ、鶴見線は E131 系のみの運行に統一されました。そして、今年春のダイヤ改正より、鶴見線全線、鶴見から大荻町、大川、海芝浦間において、運転士のみが乗務するワンマン運転が始まります。このため、車掌の乗務するツーマン運転は、ダイヤ改正前日の今日15日をもって終了することとなりました。E131 系1000番台への車掌の乗務は、昨年12月のデビューから約3ヶ月間で終了することとなります。また、ワンマン運転開始により、行き先表示機に、ワンマンの文字が追加されるため、各駅停車の表示も見納めとなりました。これで、3月15日の KAB ニュースを終わります。